貧乏人はホームレスにでもなったか？高校の同窓会で再会した同級生が母子家庭の貧乏だった俺を嘲笑う。ホームレス？いくらなんでもそれは言い過ぎだろう。卒業して20年以上も経つというのにまだそんなことを言うのか？怒りを覚えて睨みつけるが同級生は意に介さない。父親が銀行の頭取となり自分も役員。次期頭取は俺だと自慢する。学生の頃と違って今の俺はお前が軽々しく口を聞いていい相手じゃないわけ。うさんくさい貧乏人とは一生関わりたくないんだよね。そう言って高笑いを響かせる姿に俺も堪忍袋の緒が切れた。俺だってお前とは関わりたくない。お前のせいで同窓会が台無しだ。ああ、そうか。それじゃあ口座を解約させてもらうよ。俺は吐き捨てるように言うと携帯を取り出し妻に連絡した。同級生は俺の言葉を聞いてもケラケラと笑い続けているが、それも今のうち。俺がここまで来るのにとてつもない努力をしてきたことをお前は知らないだろう。俺の苦労は冗談では済まされないことを思い知らせてやる。俺の名前は門脇裕二。俺の両親は俺が幼い頃離婚したので、ずっと母親と二人暮らしで父親の顔は覚えていない。うちは母子家庭ということもあり、経済的に苦しかったのだろう。母が仕事をいくつも掛け持ちして寝る間も惜しんで働く姿は今も俺の脳裏に焼き付いている。しかし母は仕事に明け暮れて疲れているはずだったが、いつも俺に笑顔で振る舞い優しく接してくれた。俺が成長するにつれて勉強に力を入れるようになったのは、将来はいい仕事について母にもう少し楽な生活をしてもらいたいと考えるようになったからだ。その甲斐があって高校は有名進学校の特進コースに合格した。その高校は成績優秀な生徒が集まっていたが、学費が高く経済的にも裕福な生徒が多かったと思う。だが俺は入学試験で成績優秀者として特待生に選ばれて入学することになり、学費は免除になった。お前特待生なんだって？道理で貧乏くさいと思ったよ。ここはお前みたいな貧乏人の来る学校じゃないぞ。え？ああ。俺が貧乏くさい？そんなことを言われ、俺は唖然として言葉を詰まらせた。俺が特待生だと一体どこで調べてこんな嫌がらせを言ってくるのだろう。確かに俺がこの高校に入学したのは特待生に選ばれて学費が免除になったからだった。おっと、こんなところにいたのかよ。お前に近づくと貧乏がうつるから気をつけないとな。わざと俺に近づいておいてそんなひどいことを言われることもあった。それに初めは驚いたり落ち込んだりもしたが、だんだんとやり過ごせるようになっていったのは気の置ける友人もできたからだと思う。門脇、お前特待生なんてすごいよな。あいつらは太刀打ちできなくてひがんでいるだけだから気にするなよ。やっぱりひがみだよな。そうだよ、ひがみだよ。俺だって成績のいいお前が妬ましい時があるよ。え？そうなのか？まあ、お前は字が下手だから許してやるよ。なんだよそれ、やめてくれよ。こんな風にわざとふざけたことを言って励ましてくれた。おかげでこんなくだらない嫌がらせに付き合っている暇はないと考えることができ、ひたすら勉強に集中できた。一心不乱に高校3年間勉強したのは言うまでもない。学校は学費が高いだけあって勉強するには最高の環境で、授業はレベルが高く優秀な生徒も多いのでいい刺激にもなった。
それから20年余りが過ぎ、その間に俺は人並みに結婚して子供も生まれた。母も元気にしている。そんなある日のことだ。俺のもとに高校の同窓会の案内が届いた。俺は高校時代のことはすっかり忘れて暮らしていたというのに、案内状を見てなんだかとても懐かしい気持ちになった。そして少し迷ったが、参加することにしたのは、長い間会っていない友人たちがどうしているか知りたくなったからだ。同窓会当日、俺はかなり緊張して会場に向かった。久しぶり。あれからどうしていた？広い会場には大勢の同級生たちが集まっていて、そんな会話があちこちで聞こえてきた。俺も懐かしい顔を見つけて昔話に花が咲く。緊張もいつの間にか嘘のようにどこかへ行ってしまう。久しぶりの再会に乾杯しよう。ああ、乾杯。俺は同級生たちとの再会になんだかはしゃいでいたように思う。学生時代に戻ったような気分だ。そして乾杯のビールを飲み干して、俺はもう一杯飲もうかとグラスを取りに行った時だ。おい、お前。背後から一人の男が俺の肩に手を置き、話しかけてきた。誰だろう？俺は何気なしに振り返った。やっぱり、お前貧乏人の門脇だろ？その同級生は俺の顔を見るなりからかうようにそう言ってニヤニヤと笑っている。あ、お前。俺はそのにやついた顔を見た途端、今までの楽しかった気分がいっぺんに吹き飛んでしまった。20年以上が過ぎた今でも、あの頃と面影が残った嫌な笑顔ですぐに誰だか思い出せる。この男は高校時代、ことあるごとに俺を貧乏人とバカにして蔑んできた同級生の花田俊一だ。俺とお前は人間の格が違うんだ。ここはお前みたいな貧乏人が来る高校じゃないぞ。いつもそう言って俺を見下すように鼻で笑っていた。その声が今でも耳の奥にこびりついて離れない。花田は父親が大手銀行の役員だということが自慢で、将来その銀行の頭取だとよく言っていたものだ。そして高校卒業後、花田は親のコネを使って有名私立大学に推薦入学したというのが俺たち同級生の間で噂になっていた。俺はこの同窓会の案内を見たときに懐かしく行きたい気持ちになったが、ふとこの花田のことが頭をよぎり出席を迷ったのだ。懐かしい旧友たちと再会したかったが、高校時代貧乏だと見下されていたこの男に会うのは気が重かった。お前、よく同窓会にのこのことやってきたな。卒業してやっと貧乏人と離れたと思ったのに、またお前と会っちまうとは呆れたもんだ。高校を卒業して20年以上も経つというのに、まだこんな嫌がらせを言ってくるのか。普通、もっと大人になっているものだろう。花田に俺は驚きにも似た感情を覚え、返す言葉もなかった。だが花田はそんなことはお構いなしで、俺にさらに追い打ちをかける。お前、今何してるんだ？貧乏人はホームレスにでもなったか？ホームレス？いくらなんでもそれは言い過ぎだろう。なんでそんなことこの男に言われなきゃならないんだ。相手するまいと思いながら、あまりのことについ眉根を寄せてしまった。何変な顔してんだよ。そんな俺を見て花田はおかしそうに笑う。俺が不愉快になっているのが伝わっていないのか？人が不愉快になっているのを楽しんでいるのならば人として最低だし、気づいていないのならばそれはそれで問題だ。年を取ることと成長することは別なのだと
俺は花田の姿に理解した。花田は本当に変わってないんだな。はあ？俺は変わったよ。父が銀行の頭取になったんだ。で、俺も役員に就任して、次期頭取間違いなしってわけ。まあ、お前には想像もつかない話だろうけどな。自慢げに言うと、花田は目を細めて俺を見た。他者を蔑む眼差し。これほどまでに悪意に満ちた目を俺はこの時初めて見た。だからな、学生の頃と違って今の俺はお前が軽々しく口を聞いていい相手じゃないわけ。俺もうさんくさい貧乏人とは一生関わりたくもないし、顔を見るのもまっぴらごめんなんだよね。自分から話しかけてきておいて。俺だってお前の顔なんて見たくもなかったよ。そう言い返そうとした瞬間、ここはお前の来る場所じゃないんだ。わかってるのか？早く帰れ。花田が声を大にして命じてきた。偉そうに何なんだ？高校時代バカにされ見下されたこと、苦労して働く母の姿、いろいろなことを思い出して、俺は怒りがこみ上げ我慢できなくなった。ああ、そうか。よくわかったよ。俺と関わりたくもないんだろう？もちろん俺もだよ。おお、底辺のお前と初めて意見が一致したな。じゃあ、手始めにお前の銀行の口座はすべて解約するよ。ふざけたように笑う花田に俺はそっけなく告げた。何を言い出したかと思ったら、どうせお前の口座なんて1000円くらいのものだろ？そんなもの痛くも痒くもないから好きにしろよ。花田は高校時代と同じいやらしい笑みを浮かべて俺を見ている。本当にいいんだな。なんだよしつこいな。貧乏人のくせにもったいつけるなよ。さっさと解約しろ。俺が何度も同じことを言うので、花田は苛立ったようで吐き捨てるように言葉を投げかけた。後悔しても知らないぞ。お前、貧乏すぎて頭がどうかしたのか？お前のことで俺が後悔することなんてあるはずないだろう。じゃあな。花田はそう言って立ち去ってしまった。確かに、花田は俺をこうやってバカにしたり、蔑んだりする以外には何とも思っていないのだろう。俺は花田がいなくなると、すぐに携帯を取り出し妻に連絡した。もしもし、俺だよ。ああ、例の銀行の口座を解約して、あの口座に移してくれ。そうだ、うちのものすべてだ。頼んだよ。これで、花田はもうあんな余裕のあることを言っていられないだろう。いい君だ。自分で言ったことを本当に後悔させてやる。俺は一仕事を終えたような気分になって、新しいグラスを取り、また旧友たちのいる場所に向かった。翌朝のことだ。携帯を見ると同じ番号から何度も着信が入っている。知らない番号からだが、俺は思い当たることがあり、何度目かの電話に出た。もしもし、俺だよ、花田だ。昨日は俺が悪かったよ。電話口から今にも泣き出しそうな花田の声が聞こえてくる。なんだよいきなり。そ知らぬ素振りで返答すると、花田は声を上ずらせて懇願してきた。口座を元に戻してくれ、頼む。お前が勝手にしろと言っていただろう。だから解約したんじゃないか。俺の好きにさせてもらったよ。お前が大口の顧客とは知らなかったんだ。まさかお前があんな大きな病院の代表だったなんて。そう言われてもな。俺のことをホームレスだ貧乏人だと勝手に決めつけてきたのはお前の方だろう。俺のせいで大口の口座が解約されたとなったら、父親も俺も立場がないんだよ。
何でもするから解約を取り消してくれ。悪いが口座はとっくに他の銀行に移させてもらったよ。お望み通り、お前と俺は何の関わりもなくなったな。どうだ？すっきりしただろう。花田がおろおろとした様子で懇願し続けるので、俺はなんだか愉快になった。この男は一度解約した口座を俺がそう簡単に戻すとでも思っているのだろうか。まったく浅はかとしか言いようがない。ちなみに俺が花田の銀行に預けていたのは個人口座と代表を務める病院口座を合わせ約50億で、それに合わせて融資も受けていたが、それらもすべて花田のライバル銀行へ乗り換えていた。俺は高校卒業後、医大に推薦入学し、奨学金を得て医者になった。卒業後は小児医療に従事する傍ら、さまざまな研究で成果を出して高い評価を得て認められた。そんな時、同じ小児病棟で医師として働く現在の妻と出会い結婚したのだ。俺が若くして病院の代表になったのは、妻の父である病気療養中の院長の代わりでもあった。おい、お願いだから解約しないでくれよ。電話の向こうで花田はまだそんなことをしつこく言っている。花田、お前俺がどうして口座を解約したか分かってるのか？ああ、悪かったよ。貧乏だってバカにして。ただの冗談なんだからそんなに怒ることないだろう。はあ、なんだよそれ。悪びれた様子もなく呆れたことを言う花田に俺は怒りを通り越して思わずため息が出た。冗談ってどういうことだ？本当にふざけている。貧乏と散々バカにして俺を追い詰めたのはただの冗談だったというのか？高校を卒業して20年以上経っているというのに、お前何も分かってないんだな。やっぱりお前みたいな男のいる銀行とは金輪際取引はしないよ。それじゃ。おい、ちょっと待て。携帯から花田の声が聞こえていたが、俺は通話を終わらせた。俺は特待生や奨学金のおかげでここまで勉強して医者になったが、それは俺がとてつもない努力と引き換えに得たものだ。それすらも冗談だからと言われたような気がした。やはり俺の決断は間違っていなかったと思う。後日、現在の銀行の担当者と会った時、よもや話の中で花田のことを聞かされた。花田さんのことですが、門脇さんに対する悪態が銀行内で明らかになり、銀行に多大な損害を与えたとして役員は降格、グループの子会社へ平社員として出向になったそうです。当然だが、花田はもう頭取などなれるはずもないだろう。あちらの銀行は経営状態も最近思わしくないと内部からの情報もあります。早めにうちの銀行に乗り換えていただいてよかったですよ。担当者はそんなことも教えてくれた。花田はきっとお金に苦労することもなく今までの人生を送ってきたのだろう。だからこそ俺を貧乏人とバカにしておいて平気で冗談だと言えるのだと思う。銀行で働いているというのにお金の大切さをあいつは全く分かっていない。今までそんなことに気がつくこともできなかったのは気の毒なことだ。もしもし。俺はふと思いつき電話をかけた。母さん？ああ、元気だよ。子供たちと日曜日にそっちに遊びに行ってもいいかな？うん。じゃあその時に。今度の休みに子供たちを連れて母の家に遊びに行く約束をした。母はあまり広いと落ち着かないということで、今は俺たちが昔住んでいたアパートより少し広いマンションで暮らしている。妻も仕事の都合がつくか聞いてみよ
俺は妻や子供たち、そして苦労してきた母の顔を思い浮かべた。俺も今、人よりも多くのお金を手にしてしまったが、あの花田を反面教師として自らを律して生きていくつもりだ。